お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイルやっていくんですけど、今日はですね、先日のまあ試合のまあ振り返りと言いますかね、なんかそんな感じで今日はリーグのね、動画となっております。というわけで、まあ、クラロやっていくって言ったんですけど、まあ、今日クラロは見ていく感じでね、まあ喋りながらやっていけたらいいかなと思います。というわけで早速試合ね見ていきましょう。というところで、まあクラロワリーグがちょっと前から、2週間ぐらい前から始まって、2v2 がね今回復活したというところで、ラットライキペアですねで、試合をまあちょくちょく出ていますというところで、今回ねノバですね、 VS ノバ、昨年かな、昨年だっけ、一昨年か、世界大会優勝しましたし、まあもう本当にね、トップ、世界トップのチームめっちゃ強いところですね。で今回今4試合ぐらいかな、すでに行われてて、現在1位と2位ですね。ノバが1位で、僕らが2位というトップ対決で、まあ勝った方がもう1位になる、まあ今言ったら多分並んでたとかだったかな、多分3勝1敗3勝1敗で、セット数で負けてて、まあ、僕らが2位で、ポノスが2位でみたいなところで、今回試合も勝った方が1位ね、なれるという大事な試合でございますと、まあ、言ったところで、今回ね、僕とライキさんはね、コカッちゃんはね、はい、2v2 でコカッツは結構まあ強い、まあまあ強いというところで、ずっと前からね、使ってるんですけど、まあ、今回コカッツで、で、相手は、この相手のデッキやばいんですよ。この相手、ノバの、親衛隊ムートムートラムデッキ、僕らポノスが初めて使ったんですよ。これ、マジで、僕らのデッキを今回パクられたんですよ、ノバに。で、だから試合中に、これ俺らのっすよ、ライキさん。やばい、これ俺らのパクられた、とか、言いながら、まあ、試合してたんですけど、このね、僕らポノスがノバと試合する前日に、タロンっていう、まあ、僕ら負けちゃったんす、負けた、2V は、すごい負けちゃったんですけど、そう、そこがまあまあ 2V 上手いんですよ。そう、1V も強いチームなのに、2V も強いところで、2V、僕とライクさん出て負けちゃったんですけど、その時に、なんか、僕ら結構、なんだろうね、なんか盤ですごい攻められて、結構アタフトしちゃって、なんかデッキが悩んだんですよ。あったはあったものの、なんかこのデッキはなんか違う気がするなみたいな感じで、デッキがちょっとなかったので、僕らはノバの履歴をね辿ると、他のチームがやっぱ試合してるので、ノバのデッキ強そうっていうか、これノバのデッキ良くねってなって、そうなんですよ、僕らノバのデッキをパクって前日に使って、負けたんですよ。そしたら今回ノバに僕らのデッキパクられて、しかもね、僕らもともと作った相手のデッキをね、その本人たちに、相手に何パクって使うっていう戦術をね、まあ、やられるっていう感じのね、手を押されてね、ちょっとこれ結構負けそうなんですけど、なんならすごい押されてますね。なんかやば、めっちゃ押されてんじゃんっていうぐらいダメアドも取られてるんですけど、まあ、こっからねちょっといい感じにね攻めが通りますと、まあ、いうわけでね見ていてもらえれば、まあ、いいんですけど、今日は 2v2 を、まあ3試合かな、3試合って言ったら1本取られたのかよってなるんですけど、まあ3試合と 1v1、はい、の試合をまあ、何個か、まあ僕がね、久々に 1v1 出たんでね、まあ 2v2 見て、まあ、その終わった後に、その後に 1v1 があるんで、まあ 2v 僕、正直あんま興味ないなっていう方は、ぜひ 1v1 だけでもね、飛ばして後半にね、あるので、ぜひ見ていただければ嬉しいかなと思いますという感じですね。はい。気づけばダメは追いついてますね。なんか、ライキさんの神雪玉が、炸裂してね、ダメージ追いつきました。僕がこのボムタワーとメガナイト持ってる方ですね。で、ライキさんが雪玉ファイボの、なんかめっちゃ高回転の方を持っていますと、まあ、いうところで、これね、ムートの受けが結構きついんですよね。マジで。これ、もう左側相手のレイジと、このムート。いやー、これもいいファイボですね。なんとか耐えます。なんとか耐える。陸受けがね、意外となくて、このムート受けがね、結構大変でしたね。まあ、なんですけど、これね、マスケにロケット打ったら、たまたまビビドラもね、出てきてね、神ロケですね。これはね、僕です。なんかね、ライクさんも僕も今回ミスなく、
なんかなんなら普通よりもいいプレーができつつの、まあ、勝つ大逆転勝利っていうので、まあ、いや神ですね。しかもこれ274、うわーどうするってなりながらも、いや5ウッド勇気で足りるっていう、このねギリギリね計算が間に合う、素晴らしいところですね。まあ、計算はね、あのライクさんがしてくれました。5ウッド勇気でいけるって。はい、まあ、そんな感じでね、まず1セット目を、まあ、取ったのは僕らと、まあ、いうところで、これ空き時間というか試合しとこう試合の間がちょいちょいあるので、なんか適当にね、あの僕編集でカットしてるんで、まあ、見にくくなってるかもしれないし、見やすくなってるかもしれないですけど、そこはねお許しくださいというわけで、これは僕らは多分クローンだったんですよ。レイジの枠がクローンで、まあ、ちょこちょこなんか中身違うかもしれないんですけど、この親衛隊親衛隊ムートラムっていう戦術をね、考えたのはまあ僕らですねというところで、さあもう早速ね第2試合が始まっていきますという感じですね。今回僕らはトルネバーンでキョスケバーンされたんですよね。キョスケバーン、そうノバー、なんかこの前日かな、めっちゃトルん、キョスケ使ってたんですよ。もうキョスケ大好き、キョスケ大好きでアホみたいにキョスケ使ってたのに、自分たちからそのキョスケをね、まあ、バーンしてくるっていう、まあ、結構トリッキーなね戦術をねしてきますね。でこの AUK D キングペアですね。もう AUK、 僕があのこの世界でクララプレイヤーで、ね、好きな選手はって言われたら僕 AUK 選手って答えるんですけど、あのマジでめっちゃかっこいい。だから普通にクララのもうのプレイはまあ上手いんで好きなんですけど、あのもうこの人が好きなんですよ、単純にかっこいいからそう、あのタイプですね。なんか男性のなんかわかんないけど、なんかそのように言われたホモとか思われるかもしれないんですけど、いやそこのね、このメガネかけてる、いや両方メガネかけてたんだけど、左側、いや左側ですね。もう区別がなかなかむずいですけど、ライクさんの下側にいる方が AUK 選手なんですけど、いやめっちゃかっこいいんですよ。こんなに丸メガネ似合う人いるみたいな感じで、そう、まあただのファンですね。でただのファンの人とこう試合ができるっていうのは、まあ非常に嬉しいねところではねありますよね。でこの、そう、 2v2 ペアは1回出てて、勝ってるんですよ。で D キング選手がだから 2-0 かで、 AUK 選手は AUK LC オープンペアですね、別のペアでも 2v2 で出て勝って 4-1 で、まあ、だから今もう 2v2 この2人はまだ負けてないんですよ。そう、セットでね1回も負けてない2人なんですけども、今回そこ相手に、まあ、戦っていくのが、まあ、僕らね、ラットライキ RR ペアというところで、僕らはこの時点では2勝1敗かな、 2v2、はい、ペアではね。でチームとしてはまあ2勝2敗と、まだちょっと勝ち越せてないっていうのは、まあ、若干痛いところではあるんですけど、まあ、前半ねこれダメージ受けちゃって、なぜダメージ受けたかっていうと、最初700ぐらいダメージ受けちゃったんですけど、まあ、それがですね、なんかマスケとかがなかったんですよね。多分エレキとかが対空なくて、相手のスケドラに合わすカードなくて、気づけば700ぐらい受けて、でなんかねそっから崩れても、折り折り2施設使わざるを得なくなり、うん、まあ、そこはなんとか耐えたものの、前半のダメージをね覆せなかったですね。まあ、最後相手が攻めてきたところを、まあ、無視して、うん、中途半端に守っちゃったっすからね、無視して、うん、1個ゴリゴリ折っとけばすぐ可能性はあったんで、まあカバーできたのはできたんですけど、まあ、そこをうまくコミュニケーション取りつつねできなかったっていうのはちょっとね反省点かなと、まあ、いうところで、まぁ、あ、ちょっとね、同じようなデッキになりましたね。2施設ロイジャイですね。うわぁ、AUK かっこいい。めっちゃイケメンじゃないですか。ちょっと羨ましいですね。はい。てなわけで、今これは 2v2 がね、1セット1セットっていうところですね。はい。デッキはこんな感じでございますと。で、バルキリーが入ってるんですけど、まぁ、枯渇対策とかだと思いますね。なんか、だと思います。だからまあ先日かな、この前日で僕らが 2v2 で負けた時に、バルキリーを使われて負けたので、なんのかなっていう、まあ、ちょっといろんなね、まあ、思うところが、まあ、あるんですけども、さあそして、次ですね、キョスケドルネバーンで僕らここ使ってロイ使って、
で、相手は何使ったっけ、全然覚えてないな。相手は新鋭隊ムートからのエロイト。さあ、で、ここで何のデッキを出すかがむずいんですよね。すごい。で、僕らは何出したかな、僕らは、あれですよ。お祭りデッキ出しましたね。いや、ここで出すかっていうところなんですけど、いや、マジで、ツーブイツーは、まあ、デッキ選択もすごい大事だし、試合中のプレイも大事だし、とか、まあ、コミュニケーションミスとか、ユニットとか、まあ、いろいろね、大事なんですけど、このデッキ選択もやっぱ大事になってくるんですよね。結構こう、相性も左右する、まあ、PS でね、すべてがひっくり返ることも、まあ、ないこともないんですけど、相性を取るっていうのも大事なので、まあ、ここね、これ、やばいっすよね。もう、一本折られちゃったんですけど、あ、出た、このクラウン折られた時に、まあ、バグですね。重くなるやつで1個取られたものの、まあクローンでね、ラバクロで1個おるよと。で、相手が攻めに来たままで使ったんですよ、インドラに対して。なので、このインドの守るコストが相手なくて、インドラがねタワー1本折ってくれるっていう、このラッキーね、ラッキー1本落ちちゃいましたね。いや、これマジで嬉しかったというか、もうなんか興奮しちゃいますよね、正直。前半、てか最初バルーン飛ばされて、うわ、守れねえ、インドだけで守るかってなって、まあ、なんとか耐えるものの、さすがにもう一本は取りたい、クローンで取りたいと思ってゴリ押して、まあ、一個は取れるじゃないですか。今日、あれ？もう一個？もう一個来たって。すごい、まあ、ラッキーっちゃラッキーですね。まあ、ここの、なんか一本、てか二本折れて、気持ちがちょっと落ち着きすぎたのかわかんないんですけど、まあ、僕のダクネミスからのライキさんのファイブミスっていうね、この、お互いちょっと舞い上がっちゃって、すぐミスしちゃうっていう良くないところもね、すごい出ちゃったんですけど、まあ、この辺からはね、しっかり落ち着いて、もうまあ、キング降りたいんですけど、まあもう残り1分、正直タワーはほぼマックスあるので、まあ守ればいいだろうと、いうところで、ここラバ出してるんですけど、まあこのラバも、まあ攻めるラバというよりかは、この相手にコストを使わせる、そして、まあ相手のこう、マスクとか、遠距離系のユニットを、まあ軽めにね、処理しようと、まあ、いうような時間稼ぎ、まあ、防衛用ラバみたいなね、まあ、ところがありますね、というところですね。で、このバルーンちょっと怖いんですけど、いい感じにね、もういい感じに耐える。てか、まあ、空が多いですね。インドホバーゴボリファイボー、ヤユキスケドラダクネビビっていう感じで、まあ、まあまあ空がいるのもありますし、というわけでね、いい感じにね、まあ、ラバクロだと思わないっていうのもね、あると思うんですね。あ、ラバか、ラバなら守れるね、みたいなところがあったと思うんですけど、攻めた瞬間に、いや、クローン来て、うわ、クローンかよ、みたいな感じでね、結構予想外のところを、まあ、攻めれたんじゃないかなと思います。いや、でかいですね、本当に。しかも、ノバ相手に、まずこの 2v2 セットを取れるっていうのはね、超嬉しいことでございますよ、と、まあ、いうところで、さあ次ですよ。本題ですわ。もう今日のメインは次ですからね、皆さん。はい、というところで、次 KO1 ですね。キングオブザヒル。1v1 ね、3人かける3人。というところなんですけども、勝ち抜き戦ですね。まず僕ら1人目に、KK が出たんですよ。そう、KK 対、CRS 選手か。そこ見てほしいんですけど、ウィンレートね。まだ僕と天狗っていうか KO1 で言ってなくて、麦だけね、80% 超え。で、みんな僕ら 50% っていうね。そう。みんな 50% 以上あるっていうので、まあ 50% はね、取りたいよねっていう、まあチーム目標でもあるんですけど、一人一人ね。で、KK がまず CRS 選手を抜いて、で、CRS 選手が、じゃあね、次に AUK 選手が出てきて、AUK 選手が KK を抜いて、で、次ね、僕対、AUK っていう。で、さっきも言ったんですけど、僕、クララプレイヤーで一番好きな選手が AUK 選手なんですよ。そう。で、前シーズン、まあ、全然勝てなくて、なんだろうな、初めの方に AUK 選手で負けたんですよね。そう、負けて、今回久しぶりに、こう、1v1 出るっていうところで、まあ、間違いなく勝っていうか、まあ、普通に絶対勝ちたいところなんですよ、僕としてはね。で、勝ちたくて、もう負けたら、本当にもう試合、この後出るときないんじゃないかっていうような、結構ね、こう、真面目に大事な試合だったんですよね、僕にとって。で、まあそこで、まあ自分の大好きなプレイヤーである AUK 選手と、まあしかも超強いですから、この人。本当に。なんか、
マジで強いですよ。世界でマジトップレベルに最強な人なんで、その人の間に、てかその人と試合するっていうね、この大事なところで。それもね、まあなんかいい、まあいいのかな、いいのか分かんないですけど、ね、もうプレッシャーがやばいですよね。こう、まあ大事なところで、久々の試合で、めっちゃ強い選手と試合をするっていう。そして、まあ大好きな選手でもあるっていう、このまあ複雑なね、感情がある中、そう、僕は今回ラマルを使ってますね。で、AK 選手がメガナイトロイフですね。結構環境で強いやつですね。よいしょ。というところで、この真ん中言うのがね、いやらしいんすよ。マジで、スケドラザップだけで抑えようかなとか思ってたら言うの来て、うわー、やるなと思ったんですけども、僕のねザップだけでユーノスケドラヒースピをこうちょっとね耐えていく、あのザップね、これこう今から見たらめっちゃいいザップじゃないですか。試合中だからそんなあんまないんですけど、これ相手のゴボリもうまくてバルーンを先行させてバルーンから処理するっていう、いやめっちゃうまいんですけど、僕のこのディガーヤナムザップも結構うまいと思うんですよ。自分で言うのもなんですけどね。で、まあ、あとは、まあ、ただ僕は確実に降りたいので、ユニット追加しつつ、で、ここで、マジアチャをですね、徹底的に潰していきますね。てか、毎回マジアチャに対して、ディガーヤナアメとか、ディガープラススペル、結構徹底してますね。相手の対空がマジアチャとスケドラだけなので、逆にマジアチャをディガーで処理しなかったら、まあ、ヤナアメザップ打つとか、結構コスト使わないと、もう処理できないんでね。ここでね、もう捨てまくってね、捨てすぎやんけって感じなんですけど。まあいい感じのね、こう結構落ち着いたプレーがねできて、いや僕としてはマジホッとしましたねというか、まあ嬉しかったですね。本当になんか久々に、1v1 勝ったと言いますか、まあ勝てて、しかもこう AUK 選手と試合ができて、もうなんかね、嬉しいのこう2、3乗ですよね。もう嬉しすぎて嬉しすぎてっていう、なんかね、自分でこの試合見るのはちょっと恥ずかしいところもあるんですけど、まあちょっとね、嬉しいですね。しかもですよ、このクラウン3っていうのもなんかじわりますよね。ファイナルファンタジー、ん?なんだったっけ?ファンタジーロイヤルか。あれはそれ全然違うな。ファンタジーロイヤルにも、このクラウン数ってね、謎に貢献していくと。言ったところですね。さあ。で、次ね。ここで僕も抜けば、2v2 も買って、1v もね。KO1 か。もう、最後3人目なので、ノバが。もう勝って勝ちというね、もうここで決めちゃれ俺っていうね、場面なんですけど、さあどうなるのかと、まあ、いうところですよね。で、今回 D キング選手ですね。この選手 2V にも出てて、前の試合は KO1 負けてるものの、その前で3人抜きかな、はい、してて、まあ、強い選手ですよね。で、僕は今回枯渇ですね。バレバレ枯渇。まあ、あんまなんかラバルのイメージとか、まあ、枯渇のイメージ、まあ、僕にあんまないかもしれないですけど、なんかまあいろんなね、デッキ触れてるんでね。はい。今回はまあコカッちゃんと、まあ、いうところで。で、相手は、まあ、ロイジェですね。なんか環境でもロイジェ。まあ環境超強いんでね、今ロイジェがほんと一番安牌。一番安定してるデッキというところで、僕はコカッ使ったんですけども、さあ、多分結構いい試合したと思うんですよね。どうだったか。あんま覚えてない。あんま覚えてないですね。さあ、これは、ま、相手のタルババが回ってないスケバレバレルでね、早い段階で攻めて、ここをま、復旧とかで回収していくんだと思うんで、思います。はい。そうですね。で、ここもオシャレナイトしようと思いましたね。ハンターの竹を取りつつ、このトリトンも抑えていく、オシャレナイトをちょっと調子乗ってやっちゃうっていう感じですね。そんないいナイトではなかったんですけどね。結局。はい。で、まあまあまあ、前半こんな感じで。どうですかね、これは。まあ、スケバレのラックダメ。バレルの2周目とかが相手はちょっと間に合わないので、まあ、どうにか攻めていきたいですよね。で、まあ、ボムを置きつつ、で、ファイブでね、耐えます。いや、このヒースピがね、結構厄介ですよね。ヒースピが。で、最後、ボムで一発耐える。で、これ、ウッド打って、いい感じにね。耐えます。耐えますけど、結構後取られてますね。で、僕は逆サイ攻めたいなと思ってたんですけど、攻めたい逆方じゃない方の方がなんか削れちゃってますね。さあ、で、スケバレにはしっかりハンターとかね、早めに当てて、この爆破ダメージ入れないんですよね。上手い人たちみんな。スケバレってこう、まあ、タワーに届いてからウッドとか雪で処理でもいいじゃんって思うんですけど、上手い人たちはマジでね、落下ダメージすら入れないんですよね。よいしょ。
さあ、で、ここで、守れるのは守れてるんですけど、まあ、僕の攻めも通ってないっていう感じですよね。さあ、で、このタルババをね、しっかり横に僕ずらしてるんですね、毎回。そう、タルババって、ウッドアイ、あ、ん?あー、タルババじゃねえな。ゴブリンバレルですね。ゴブリンバレルを毎回横にずらしてますね、僕は。相手がウッドだと、まあ、どっちにずらしても普通に当たるんですけど、このタルババですね。だと、結構バレル、これ外しやすいんですよ。そう、真ん中に転がすとゴブリン1体残るんですよ。まあ、これを狙って、ずっとね、こう、右左とか交互に、とか、いろいろな位置にね、毎回転がしてるんで、結構ダメージはね、稼げてますね。さあ、残り1分40秒。結構ダメージアドバンテージは取れてると。さあ、で、しっかり防衛してくる。で、ここは、ロエが多分来るのかな。さあ、しっかり今度またね、内側に、いやらしいですね、これ。まあ、相手もさすがに見えているというところで、いや、ここのね、いい感じに耐えれてますね。いや、いいよ。いいよ。今、300ダメアドぐらい取ってる。で、このね、姉妹スケドラもね、なかなか厄介ですよね。ファイボー持ってて、ファイボーで防衛するか迷ったんですけど、どうだろうな。ファイボーで使うなら、スケバレ使っていいかなって思いつつ、多分スケバレ飛ばしましたね。いや、でもめっちゃ綺麗に防衛されてるな。で、ここから結構ダメージ受けた気がするんですよね。さあ、で、ボムにファイブ打ってくる。吹き矢を早く出せ、俺。吹き矢を出すのが遅い。いや、このヒレスピがうまい。いや、このね、この一発がマジで痛いんですよね。今の一発入ってないのでめっちゃ違うのと、このロイヤル系もね、なんか若干厄介なんですよね。さあ、で、吹き矢で処理しつつ、いや、ここね、相手のトリトンなんならボムで釣りたいなとか思って、なんか調子乗って高めに出しちゃいましたね。いや、これ良くなかったな。吹き矢捨てて、ボムを低めに置いとけば、いや、でもまだ耐えていく。さあ。で、この一発がまあ入るんかいっていうね、ミリ残りロイジャイの一発がよく入ってるのと、トリトンをたけるユニットなくて、ボムで釣れたらいいなっていう甘い考えに至って、ボム高めに浮いたのが、最後ちょっとね、押し切られる原因になっちゃいましたね。いや、これ勝ちたいマッチアップでしたね、正直。正直勝ちたかった。最後のなんか爪がやっぱ、もうちょっとね、はい。もともと勝ちきれるようになんないなと。まあ、いけないなというのがね、今回の、まあ、思いと言いますか、学びと言いますか。まあ、よくこういうこと言ってるんですけど、はい、最後しっかり勝ちきれるようになりたいですね。という感じで、まあ、久々にね、ワンブイ出て、まあ、一旦 AK 選手に、勝つことができましたと。まあ、いうところはすごい個人的にね、マジで嬉しかったことですね。はい。というわけでね、この後、まあ、KO1 3番手麦がね、倒してくれて、ストレート勝ちでね、ノバに対して勝つことができましたということで、もう1位ですね。今、はい。今、まあ、3週目かな。ウィーク3が終わって、しかもね、今回これ。まあ、この試合を通してのね、MVP にね、選ばれました。万歳。いやー、嬉しいですね。しかも、クラン6。サンクラがね、ここに響いてくるっていう、ちょっとね、面白いんですけど。まあ、とりあえず本当にチームとしてもですし、個人としてもね、勝てて、マジで良かったなと思います。本当にまだまだ残り結構あるんですよ。残り9試合かな。はい、あって、まあ今現在1位というところでね、もうこのままね、突っ走って、世界大会ね、もう優勝していきたいなと思います。ということで、お疲れ様でした。ありがとうございました。よければね、チャンネル登録、高評価の方もよろしくお願いします。では、またね。